13歳、そして、ショートプログラム終わった時点ではトップだったんですね。はい、このフリーで失敗して、いわゆる逆転されてしまったという、そのフリーです。前回の札幌大会で優勝したビクトール・ペトレンコ選手の弟さんになるんですね。兄弟で頑張ってみます。弟の方は前回は5位だったんですが、今回は第2位でした。このフリーを滑る前にはですね、ジャッジ団の人、あるいは各国の関係者の人、おそらくこのペトレンコは優勝するんじゃないかと、どうもあの噂を聞いて、前評判では。相当スケートだけではなく、スレの場合はバレエとかいろんなものも訓練されてますから、やっぱり全体の動きとしてはやはりジャンプのミスさえなければやっぱり一番良かったんじゃないでしょうか。これだけジャンプのミスが続きますとね、どうしてもある程度減点されますね。あくまでも審査員の前評判というものは、その練習を見ながら練習での演技であって、総合のステージとかそういうものを見てね、この選手だったらいい点数出せるんじゃないかなっていう感じなんですけど、でも試合でこういう点数だとかしますとね。姿勢ですとかね、スケーティングそのものは綺麗ですよね。はい、彼の場合13歳なんですけど、デミさん13歳頃を思い出してですね、はい、やっぱり若い時というのはミスが続くとなかなかそれから立ち直れないもんでしょうか。そうですね、そういう選手もいれば、私の場合は小さい時の方があんまり気にならなかったみたいなのが、逆に。13歳って言えば、私は全日本で初めてデビューして優勝した時なんですけど、もう何も怖さがなかったみたいですね。もう彼の場合も動揺しちゃってますね、完全に。最初のトリプルルッツの大技で失敗して、はい、なかなかそれから立ち直れないままどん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 こうリズムが崩れてしまったという感じなんでしょうね。これですね、ちょっと手を入れたところのリーチっていうのか、後ろに伸ばした足の伸びが足りなかったみたいで、回転がちょっと足りなかったみたいです。今は綺麗なダブルアクセルでした、はい、ソビエトの国内のジュニアチャンピオン、今年もこの世界ジュニアで優勝候補ナンバーワンと思われましたウラジミール・ペトレンコですが、惜しくもフリーのミスで第2位に加わ